先生の話で言えば米中対立とか、うん、言っているニュアンスとしてはやっぱりそういうものもやっぱり含まれます ね、 そうですね。日本のその傍観者的な、いや特にね、なんかね、私なんか読んでるとね、朝日新聞なんかを読んでるとね、はい、米中対立をね、うん、どうやってね、この克服していくかとかね、そんなこと書いてある、そういうなんか日本が、ね、こそね、なんか役割を果たすべきだとかね、それね、ちょっとね、これ野郎時代でね、そんなね、ことがね、できるはずがない。中国に向かってね、アメリカとね、そんな戦いやるのやめなさいなんて言ったら、お前は誰だというふうに言われるし、アメリカに向かってね、その中国とね、対立するなっていうふうに言ったら、お前は誰だというふうに言われるでしょう。まあ、私も朝日新聞は全然読んでないんですけど、そういう考えは昔からありますね。でこれはね、おっしゃる通りで、そのじゃあ朝日新聞は自主防衛とかね、そういうことはどう思ってんのと、うん、つまりそんなにね、中国と、まあ、要するに簡単に言えば中国と米国の間を取り持って、取り持つ、そういうことですよ。それでね、仲介役でね、うん、日本もその主権国家としてね、うん、自主自立でね、アジアの代表の顔して、アメリカの意見も分かる、中国もね、いろいろね、白人に虐げられましたな、我々アジア人、まあまあ、この辺で手を打ちましょうやみたいなね、それを望んでるのかもしれんけどね、そのためにはね、この人たち、相当強い国だなと、アメリカからも、中国からも。思われないとできない。ね、じゃあそれを朝日新聞は主張してるのかと。主張してるのかと。してそれをやる政治家に対してね、お前らよしと。そうですね。いいことやっとんなと。言うのかと。今までそんなことするなと。そう、逆ですよ。防衛力もいらない。ね、そういう、ただただ言葉でね、調整外交みたいなね、調整する外交なんかね、それはまあ、誠に、現実感覚がもう劣化してるとしか言いようがないですね、劣化というかですね、もう本当にもうなんか欠落ですね、うん、本当に私からすると正気かというふうに思いますよね。まあ、本当に自分に実力がないのに、そうこのなんかヤクザとヤクザがね、こう戦っていると言った時に、じゃあ俺を治めてやると言って、その、ね、町の、町人のあんちゃんがいきなり言って、両方からボコボコにされて終わりじゃないかというふうに、ね、思うんですけどね。その通りです。あとマキアベリーが言ってるようにね、はい、中立ほど危うい選択肢はないと。そうです、君主論の中にありますね。だからその、なんか中立っていうのはね、一番楽なんですわ。はい、だから僕もね、考えてみたら政治家、まあ、日本でね、やっぱり政治やりたいと思ったのは、湾岸戦争の時ね、この話一回しましたけど、あの時にも割とそういう立場を取りたがるんですよね。要するにアメリカとイラクの間に喧嘩しとると、いやいや、フセインもね、これも悪いやっちゃと、クウェート主権国家侵略してね、あかんでそれと、でもアメリカもアメリカやなと、そういうの好きですよね。そういうの好きなんですよ。いや、いや、そら不正も悪いでと悪いけど、それを武力で懲らしめるんだ、これまた違うんちゃうか、こういうの好きなんですよ。大好きですね。でもこれね、世界から見るとね、本当にふざけた非倫理的な ね、 そうですね、全く当事者意識のない、ね、ない、うん、傍観席で座ってね、ポップコーンでも食べながらね、なんか感激してるような国にしか見えないんですよ。まあそうですよね。これが国際感覚なんですよ。そう思います。英語できるとかね、オペラに行く、ワインのね、テイスティング、こんなのはどうでもいいんですよ。国際感覚っていうのは、その世界のその闘争、まああんまり闘争強調するとね、あれなんですけど、その、まあ、世界の感覚ですよね、はい、各国お互い付き合う上でどういう感覚でやっているのかと、はい、これが世界感覚、国際感覚であってね。でやっぱりこのなんていうのかな、日本その朝日新聞のね、さっきの話もそうなんですけど、結局ね、最終的にはどっちの側に立つの、どっちの側にも立ちませんと、そうそうそう、いやそれはダメですと、どっち側に立ちなさいと、どっちに立つのって言われた時にもう言えなくなっちゃうと、これはやっぱり日本外交の本当に弱いところだと思いますね。はい、まあ、これだから、まあ、朝日新聞だけじゃなくて、今まで外務省とかね、はい、主流の政治家たちも、はい、
そういうの持ってましたね。そうですね、あの大半はね、もちろん例外もいましたけど、あの安倍総理もそうですし、岸信介さんとか、あの中曽根さんとか、まあ、あのいわゆる保守系の人たちは大体、ね、あのアメリカ側ということで、あったんですけどね。私はね、あの、うん、日本人のね、あのよく後藤田さんって、あの、はいはいはい、内務省の正春、そうですそうです、うん、ね、あの方のことをすごく褒めていて、私もいろんな本を読んで、見たんですけれども、彼は中曽根内閣の官房長官でしたよね、はいはい、で官房長官やってる時に、中曽根さんが総会艇かなんかをですね、はい、派遣しようとした時がありました、はいはい、でその時にね、絶対にこれを出しちゃいかんと言って、うん、それをね、今でもね、あの中曽根の高派に対してね、うん、良識だっていうふうに言うんですけど、ね、なんで総会艇出さないのがね、良識になってくるのかがね、全然理屈になってないと思うんですよ。あのおっしゃる通りで、まあ、後藤田さんも僕もね、あの人の本読んで、それはそれなりのね、まあ、立派な人ですよ、ね、なんていうの、立派な人ですよ、でもおっしゃる通りで、あの防衛に対して彼確か226事件の時に大学生で、ああそうかな、それずっとこの軍部の台頭に対するその嫌悪感、嫌悪感ですね、まあまあ一種の危機感みたいな、うんうん、これがやっぱり原点にあるんですね。やっぱりそうなんですね。だからいいというわけじゃないです、私もあの先生と同じ意見ですけど、はい、そういう感覚でものすごく自衛隊とか防衛庁に厳しいこう抑え込んでました、ね、やってましたよね。でこれ現実で矮小化されて警察庁があの防衛庁よりね、偉いと、こういうその官僚のちっちゃな歪小な、ね、プチ権力闘争に、まあ、あの変わっていくんですけど、はいはい、あのそういうところもね、僕は後藤田さんはね、いろいろ本読んで、まあ、内政面とかそれすごいし、あの頭の回転も早いですよね。回転も早いし、すごく感覚のバブル経済をね、いち早く彼も見抜いたりね、はいはい、経済の専門家でもないのにね、指標でこうあの当てたりする、うん、鋭いんだけど、おっしゃる通り外交防衛はダメだと思います。そうですよね。あの彼よくね、日本は基本的に平和憲法を守って、はい、ほんでもう自衛隊も最低限にすると、そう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 、ほんで彼はいつもね、ベネチアの外交を見習うべきだと。ベネチア、はい、ね、中世から近代に入るところはね、で要するにベネチアっていうのは、まあ中近東のね、はいはい、巨大な帝国、オスマントルコとかね、それからフランスとかね、ごついそういう大国が台頭すると、その間をうまくやると。でもね、僕はベネチアの歴史をね、いろいろ読みましたけど、めちゃめちゃ強烈な海軍を持ってたし、ね、その全あの人はね、だからごまかしてますよ、多分知ってるはずなんですよ。なるほど。でもあたかもベネチアはただただ知恵でね、でうまいことやって、あトルコ、いや俺も好きだよトルコで、フランスには、ね、いやフランスのご飯おいしいねとかね、ワインおいしい、そういうなんか、あたかもそれで切り抜けたようなね、ほんで経済発展をしたと、はい、だから日本もそれを目指すべきだっていうのが後藤田さんのいわゆる国家観だったんですけ ど, ベネチアはそんな国じゃない ないと、めちゃくちゃ強烈な海軍を持っていた国ですね。いや、私はね、やっぱり日本がこうなってはいけないっていうふうにいつも思ってるのは、はい、やっぱカルタゴなんですよね、はいはい、ローマに滅ぼされた、ね、何回戦争やってポエニ戦争やっても、その必ず復興して経済的には必ずローマをこう凌駕していくわけですよね、はい、でも軍事的には弱いわけです、まあ、何度かね、はい、こうローマを侵犯させました、ハンニバルとかさせましたけれども、はい、でやっぱりね、このカルタゴのこう平和っていうのはやっぱり最後はやっぱ滅ぼされちゃうっていうのになるので、ね、やっぱきちんとしたね、軍事力っていうものは安全保障の中においてやっぱり私はね、大事だと思っていて、全くそうですね。だからこれね、僕らが大学生、はい、そして卒業してね、はい、まあ、大蔵省入った時に私はそういう感覚をものすごく持ってたんです、はいはい、まあ、経済で言えばもうアメリカの次だ、はい、ええ、まあ、下手するとアメリカを抜くとかね、抜く、そんな議論ありましたね、そういうジャパンズナンバーワンとかそういう人たちもいましたと。だからあの時僕は前こうでも話したけど、やっぱりその時にやっぱり外交防衛、はいはい、それでね、ええ、すごくその湾岸戦争に触発されて、なるほど、政治の世界入りたいと、はい、ところが今経済力も大したことないんですよそうです、ね、ところが過去の栄光でね、まだ
なんかすごいと言いたがる人たちがいてね、いっぱいいますね、いっぱいいる。だからこれがね、私はなんで心配かというとね、何も私は自虐的になるって言ってるんじゃないですよ、はい、あのいいんですよ、まあ普通に客観的に、でもそういうことを言うことによって、もうだから何もそんなね、大して頑張らんでもいいと、今のままでね、北上さん何言ってんだと、今でもすごいんだよ日本はと、いやもっと研究開発頑張らない、いやいやすごいんだよ日本は。そんなこと言われたらね、もうただただ、ね、現状維持か衰退しかないのでね、あの私ね、90年だったかな、90年頃 の、 あの世界の株価 の、 このランキング、30位までだったか50位までだったかと、はい、現代の50位までだったか30位までだったから見たんですよね、はい、で当時の中には日本の企業がいっぱい入ってますよ、はい、ところが今入ってるのはトヨタだけですよね、それも30そう低いですよね。だからそうやって考えてみると、日本人が考えてる以上に経済的には豊かじゃないんですよね。でしかもその先生おっしゃる通り、あの日本の技術力最高だぜみたいな議論ありますけれども、まあ、確かに手作業とか職人芸とかそういったものは本当に立派だと思うんですけれども、この最先端の技術とかこういったものをはっきり言って中国にやられてますよね。だからここはやっぱり本当にね、あの私なんかもあのじくじたる思いというかですね、と考えてるのは、私はねこれね本当にね日本のあのなんていうのかな、あの一つの問題点だと思うんですけど、はい、やっぱりね日本ほど、まあ、私が言うとね、またこれもあの怒られるかもしれないんですけれども、学者とかね、そういった人をね、うん、大事にしないね、あの、うん、国って、ちょっとね、うん、あの、おかしいんじゃないかなというふうに思っていて、例えば、理系の人とか、うん、に対してですね、どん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 研究開発費とかね、うん、そう与えればいいのに、今、大学がやってることっていうのは、その東大とかね、その一部の本当に優秀な大学はきちんとやってるんでしょうけれども、多くの大学はもうほとんどですね、この教育マシーンですからね、あの要するに研究っていうよりも、あの高校の延長線上でこの教育をやってると、はい、これでね本当に日本のなんていうのかな、知性っていうものがこう錬磨されるのかっていうのはね、ちょっと、ね、心配になりますね。いや本当そうですね、まあ、日本はねやっぱりあのこれ良くも悪くもすごくこの教養人知識人を嫌う、まあ、嫌われますね、嫌うんですよね、うん、嫌うというのは実務家、職人が好きなんですよね。そうですね、うん、でそれはあのだからさっきおっしゃったようにすごい職人技、ありますありますとかね、その非常に柔軟、だけどその対処交渉の議論とかそういうものがなかなかできないんですよね。抽象論ですね、抽象論とかね、だから抽象論が一番苦手だと思います。苦手ですね、でこのやっぱりこれはもう明治時代からずっとそうですね、はい、その学者バカとかね、こういう言葉、ね、こういう言葉がありますけど、そういうの好きなんですよね、うん、でも他のキシンジャーこれも学者だし李登輝だって自分のこと学者だと思ってると思いますよ、ね、あの毛沢東も自分は学校の何よりも教師だと、いうことを言ってるんですよ、はい、だからこの地位の低さというのはね、うん、やっぱり私も見直さないといけないし、うん、特にまあ理系ですね、このあんまりこの文系理系をこんなになんか分けるのもよく分かんないんですよ、アメリカからすれば、ね、いや私もね、うん、これね大反対なんですよ、うん、やっぱりね、まあ、自分がね私立文系だからあれなんですけれども、はい、私はねずっと高校時代数学やってたんですよね、はい、であのねこれねもしかしたらというふうに思うんですけどね、うん、あの文系の人でね、うん、論理が全く通じない人って結構いるんですよ。す、ね、でこの人たちってね本当に数学やってないんじゃないのかなというふうに思えてね、はい、ならないんですよ、はい、いやだってこうやって説明してるんだからこうじゃないと、いや違うと思うって、いや違うと思うって、これはもうたくさんいますね、いますよね、まあ、これはおっしゃる通りで、やっぱりその理系文系あんまりこの分離する必要ないと思いますね。いやしちゃいけないと思いますね。なんでこうなってるのかな、ちょっと私もそこは深く分かんないんですけどね、でも外国なんかね多分大学入った、ただアメリカなんか大学入る段階で別に
理系文系はないんですよ、はい、まあ、普通に自分の学校の成績とか共通一次みたいなものとか、ね、まあ、そういったもので入ると、うん、でそこから自分で選んでいって、はい、それまあ専門 の、うん、あの道にまあ3年目ぐらいとか、ね、から入ってるわけですね、あるいは大学院から、ね、から、入るとかね、それその例えば理系でもね、文章力をものすごい重視するところあるんですよ。あ、そうなんですか。でそれは何でかっていうと、過去の統計でいうとね、やっぱりその例えば数学のレベルが同じだとするならば、はい、その言語感覚、まあ、国語力が、ね、国語力、はい、高い人の方が後々伸びるというね、あ、やっぱあるんですね、こういうのはやっぱり彼らは計算、あの、出してるんですね、分析して、そういうふうにやってるんですよね。だから本当にね、理系の日本っていうのはね、やっぱり本当に潜在力はあるんで、これを磨かないといけないと。もったいないですね。それはやっぱお金とかね、まあ、今のワクチン、コロナのワクチンの問題でも、やっぱり人材はそれなりにいるんだけど、お金ですよね、投入しなくちゃダメですね。投入しないとダメなんですよ、うん、そう思います。でこういうところにやっぱり力入れないと、うん、あの国力そのものが弱ります。弱りますよね、本当に。僕は本当にね、理系って文系っていうのをね、区別するのはね、ちょっとね、行き過ぎてますね。特にね、経済学なんて、これ、例えば私早稲田大学政治経済学部なんですね、はい、でも早稲田大学政治経済学部はあの数学なしでもなんか今度からなんか数学使うようにもなったらしいんですけど、数学なしで私の時入れたわけですよ、うん、そうするとね、あ、経済のねで分からないわけですよね。だからそれはね、やっぱりおかしいんじゃないかと思いますね、まあ、あの経済学は社会科学の中で一番ね、自然科学に近づこうと、まあ、近い、そう、その通りですね、いうことでおっしゃる通り、数学っていうのは非常に重要ですよ ね、 すよね。だから、まあ、そういう意味においてもね、なんかやっぱりなんていうのかな、あの改革っていろんなこと言ってね、大学の制度を改革しろとかなんかいろいろ言ってますけど、するとこ違うんじゃないのというふうに思いますよね。そうそうですね。まあ一種なんかあの今民営、要するにまあ簡単に言えばあの財務省の、あの論理で、できるだけこう税金を入れないようにするという、はい、そうですね、こういうこれを改革と言ってるわけですよね、はい、うん、だからまあそれはちょっとね、あまりにも消極的な話なので、うん、そうですね、やっぱり日本の教育水準、まあ、今でも高校生はそれなりに高いんかな。高いと思いますよ、優秀な子は、ね、優秀、二極化してると思いますけどね。だからまあそこね、でもね、やっぱり僕はね、簡単に言えばさっきの話じゃないですけど、あの背伸びをね相当していかないと日本は、うん、今の地位すら守れないと、うんうん、でそのましてや米中の間の取り持ちでそんな力はありえないです。だからそういう意味で私は背伸び派なんですよ、はいはい、まあ、昭和のね昭和のだからまあ昭和っていうとね古いって言われるけど、やっぱりあの、まあ、明治でもいいんですけど、はい、そのやっぱり追いつけ追い越せみたいなね、うん、それ背伸びして、みんなね、分からんでもなんかよく分からんけど、勉強してね、痩せ我慢して、痩せ我慢してね、そういう道を選びたくないのであればね、うん、楽に行きたいんだったら、まあ、二流三流の国で我慢しないといけないんですよ。そうですよね。そんないいところ取りはダメだっていうことなんですよ。そうですよね、楽はしたい。だけど、でも偉そうに。米中もね。米中もそうだし、まあ、例えばね、米中じゃなくても、そのいわゆる愛国主義者たちの言うね、中国にガツンと言えと。その楽してそんなこと言えないんですよ。それはそうですね。向こうはね、文化革命でね、その、強烈な殺人を共産やってるわけですね。やって、それでも這い上がってね、それでも自分たちをそこまで抑圧する政党を、あの日本やアメリカと喧嘩するときは応援して、ね、してるわけですよね、やってるわけですよ、はい、まあ、ロシアもそうですけど、はい、要するにめちゃくちゃな政府やなと思っていながらでもあの日本人に対してガツンと言えるね、強烈なあの政府だったら俺はそれでもいいと、うん、そうそう、アメリカに対して言うんだったらなおいいと、まあ、ロシアのプーチンだってそうですよ。みんなね、誰もあのロシア人でね、プーチン本当にあの俺のためにね、ありがとう、生活良くなったよと思ってる人ほとんど、ね、いないですよね。でもアメリカにね、あいつはあのガツンと言う、ね、と、それは何、そういう、まあ、そこまで私はいいと思いませんよ、ちょっと異常だと思いますよ。で日本はちゃんとね、そういう生活の基盤がちゃんとあるんだから、あの背伸びをして、少しはね、背伸びをしないと、あのまあ無理です。だから私はそういう政治をやりたいので、ね、はい、でそれがもう
あの受け入れられないんだったらやむを得ないというふうに思ってるんですけど、いや 楽っていうかね、もうそんなあんまりね、防衛とか、そんな頑張って勉強させるとかね、あのもういいじゃんと、もうだるいと、もうね、船こいでね、ゆっくりやろうやと、そういう国を選びたいんだったら、それなりに、他国から侮蔑されても仕方ないと、いうふうに割り切らないとダメですね、どっちも、いいところ欲しいっていうのは無理ですね。であのあれなんですけれども、やっぱりこのやっぱ最後にね、私、安倍外交、安倍外交にですね、ついて先生とちょっとお話を伺いたいんですけど、私は安倍政権7年8ヶ月でこれは非常に退陣されたことで、私は残念に思ってて、でまあ、なんやかんやありますけど、私が一番評価しているのは集団的自衛権を限定的に行使容認したことだと思っていて、これは歴代内閣がやるべきだったことをできなかった、これをやったということは、これはやっぱり歴史に残る英断だったと私は思うんですね。ただじゃあ全部手放しで褒めることができるかって言ったら、私はねやっぱりこの一番安倍外交で、もうちょっときちんと総括しなくちゃいけないと思ってるのが、日露のね北方領土の問題について、やっぱり見通しが甘すぎたと、こういうふうに思うんですね。っていうか、むしろああいう交渉はすべきでないと、つまり二島返還でいいんだということをね最初から言ってしまってね、で普通国民もね、あ二党でいいじゃないかって、それは世論調査だってあえて見てるわけですから、じゃあ二党でいいって言ってならやる必要ないだろうと、そういうふうに、ね、なっちゃうと。ということにおいて、私はねこの安倍外交の、安倍総理はこの領土をこう日露で返還することによって、歴史にこうなんか名前を、刻みたかったってあると思うんですけれども、これはやっぱりちょっとねいい手ではなかったなと思ってるんですけど、先生いかがですか？基本的に全く一緒で、安倍さんの最大の成果は集団的自衛権、本来は憲法で やるべきだったけど、それが難しいんだったら、その一番その解釈でやられたと。で、日露っていうのもね、これは深読みすればね、中国を牽制するためにロシアと仲良くすると、こういう意味合いはね、理屈としてはその通りです。なるほど。ね、ロシアとも組んで、中国、対中包囲網をね、これはロシアも、こっちの仲間に入ったら強いわけですよ。ただし、じゃあ、その見通しがね、それは理屈だけの話であってね、中国やロシアがめちゃめちゃ仲良かったらね、そんな日本が勝手に夢を見てるだけでね。で、実際どう見ても、僕ら情報、いろんな情報を見てても、やっぱり、中露っていうのはもちろん深い不信感はありますよね、最終的に一番信用してないかもしれない、しかしあの時はやっぱりアメリカに対して非常に緊密なね、軍事演習をやってたり、やってましたね。だからこれはもう過去皆さん見られたらいいと思いますけど、その時にね安倍さんがさっきの話、そんな国力のないね国で、いやいや、ちょっと俺らと組んでね、中国ね、ちょっと、ちょっと、調子乗ってるな、という話をね、してるのかどうか多分してないと思うんだけど、それが意図だとしてもね、なかなかやっぱりうまくいかない。乗ってこない。で、それが最高の目的ですわね、日露がこう改善するね。ガスとか貿易とかね、悪いけど、大戦略の世界の中ではそれは二の次なんですよ、二の次ですね。で、その中で、北方領土のその交渉っていうのはね、当然これせざるを得ないと。でもおっしゃる通り、もうのっけっていうか途中からだけど、その二党っていう、もっと言えばね、私はその前にね、もう完全にちゃぶ台ひっくり返すべきだと、いうのは、交渉に入る前ですよ、に国後かどっかにね、ミサイルを置いてるんですよ。ああ、なんかありましたね。あったでしょ。ありました、ありました。それね、これから領土問題交渉しましょうと言って、プーチンがミサイルを置いてるんですよ。その2党に入んないのかもしれないけどね、ロシア側からすればね。しかし、そこで、それでも何にも、抗議はしたのかな、日本外交の得意な抗議はね。でも、それで終わって、それでちゃんと淡々と、で、これは新体制にしてね、
あの日本の法律でもないロシアの法律でもない第三の法律体系で、統治しましょうみたいな話をしてるわけですよ、はいはい、でその後軍事演習もしてるんですよ、はい、であの安倍さんのふるさと長州に行って2時間半ぐらい遅れとるんですよ、あみたいですね、でもうなんかそれ1回だけじゃなくてなんかで、ね、あのねそこまでね、あの悪いけどそこまで付き合う必要ないです、はい、っていうのは全くその中対中牽制をね、うん、あの日本とロシアが組んで中国を叩くね、はい、こういう 見込みはないもん、はい、まあそれは私がね唯一あの反論があるとするならば私に対するね、うん、それは私の知らないねすごい情報があってね、秘密の何かがあって、あの、ね、まあ、プーチンはねめちゃめちゃ習近平と喧嘩するつもりやと、あのいう話があったら別ですよ、はいはいはい、でもだから私はそこは知らないんでね、あのあれですけど、まあ我々の入手できる情報では、ね、まあとてもそんな状況には見えない、うん、なるほど。いや私はねそもそもねプーチン大統領っていうのが領土をねこう戦争もねしないで、あのね戦争しなきゃ取り返せないとかなんか変な、人いましたけれども ね、まあ、戦争するしないは別としてもですね、プーチン大統領に関して言うならば自分で戦争してクリミア半島取っちゃった人じゃないですかで そういう人に対してね、あの返してちょうだいと言ってね、その簡単に返してくれるっていうのはね、これやっぱりねこれ思い違いも華々しいと。あ、その通りですね、まあ、さっきの世界感覚国際感覚ですね、あのそういうそれがまあ世の中その世界なんですよね、うん、だからやっぱりもうきちんとなんていうのかな、だから今次あの菅総理になって、はい、で菅総理は今のところまだ外交があのそんなにあのなんていうか外交姿勢がはっきりしてないというふうに言われてますけれども、はい、基本的にはおそらく安倍外交を継承していくと思いますし、まあ、もちろんですねその日米同盟基軸っていうのをぶっ壊すはずはないわけですから、はい、まあ、そこのところは全然心配してないんですけれども、はい、まあ、これからあとこの菅政権でですね、まあ、どうなっていくのかなというのは、まあ、若干心配してるところですね。うん、そうですね、まあ、安倍総理っていうのはねやっぱりこの前話してた岡崎久先生が、はい、私もその勉強会に入ってたんですけど、これは民主党政権の時ですよ、はい、で安倍総理がまあ最初の政権投げ出して、ええ、でその安倍総理とか、まあ、民主党 あの一部の人たちで、ええ、まあ、10人ぐらいで勉強会やってね、はい、その時に岡崎さんは集団的自衛権解釈でやるかってこの勉強会だったんですね、うん、あ、そうですね、あのその頃からもう練ってるんですよ。さすがですね、もうやってたわけですね、やってるんですよ、まあ、これすごいのはね岡崎久彦さんがね、まあ、これ悪いけどあの時の安倍さんってね誰も自民党の中でもね、うん、でみんなも、うん、あの相手にしてます、過去の人ですよね、うん、でも岡崎久彦と、まあ、名前ちょっと控えとこうかな、ある財界の大御所の方が、はい、あの安倍総理の思想は正しいと、うん、応援するっていうことで、うん、そういう勉強会を開催して、まあ、僕らあのひよっこ議員がそこに呼ばれてやってるんですよね、はい、だから安倍さんというのはね、まあ、悪いけどその自分の頭でね、おじいちゃんの岸信介みたいに、もう自分でいろいろ考えてね、それこそ本読んで、明晰に、明晰にこういう戦略でやるというのはな別にないです、正直ね、うんうん、でもそういう安倍さんのその方向性はね、いい方向に向いてるんで、うんうん、そのブレーンがついて、うん、それ言うと、うん、で菅総理にそれあるかどうかっていうのはちょっと分かりません、まだ未知数ですね、その ある意味では安倍総理よりもすごい政治家ですけどね、まあ、菅さんのが、すごいですね、ある意味ではあの私もあの何度かお会いしてますけど、はい、大変あの腹の座ってるね、いや政治家ですけど、ね、私はね、本当に菅いろんなことをね、はい、おっしゃる方いらっしゃいますけど、はい、私は菅さんってすごいなというふうに思ってるのは、うんうん、まず市議会議員から秘書やって市議会議員やって総理大臣になった人なんて今、はい、ほとんどいないのかなと思いますね。市議上がりの総理っていうのはちょっと竹下、あれは県議ですよね。県議か。まあ、あれ、菅さんは、あれ、政令指定都市か。政令指定都市です。まあまあ、だから同等、まあ、ね、まあ、同等だ、まあまあ、でもまあ、おっしゃってることはね、で。しかもね、菅さんのそういうところは、一期生の時に、
あの小此木さんの確か秘書をやっていて、でその時にあの梶山清六さんと仲が良かった。そうです。で派閥ですよね、梶山派。梶山派というかあの竹下派だったんですよ。だから竹下派の中の梶山グループみたいな。そう、うん、であの時ほら、あの小渕総理になる時に梶山さんが派閥を割って、うん、あの出ましたよね、うん、あの時に一期生で一緒に出て、でしかもあの総裁選の一期生ですよ、一期生の時に総裁選の事務局次長やってるんですよね、はい、こんな人いないだろうといやそうだからあのちょっとで、ね、多分彼に対する評価で間違っているのはね、なんちゅうのかな、昔ながらの党人派で、ええ、まあなんちゅうのかな、そんな政策ペラペラ喋らずにおとなしく派閥でね、ええ、汗をかいて雑巾掛けしてのし上がった人、ええというイメージがあるかもしれないけど、まあね、あの人はね、まあ、竹下昇さんとかね、ええ、で別にそれを刺すつもりはないんだけど、ええ、まあそういうパターン、ええ、でもあの菅さんっていうのは激しい人です、激しいですよねあのだからまあ要するにね、多分世の中の人たちはなかなかああいうふうにね、まあ、まあ悪く言えば腹黒くなんかねあまり目立たずにこううまいことね出世した人のように思ってる人はいるかもしれない。いやでもあのでもあの違う、普通だったらあの人はもうあの悪いけど、まあちょっと石破茂さんみたいにね、そうですね、もうあのお前は派閥何回な、その後も何回も、そうです、その後は梶山さんがあの宏池会のところにまた入って、はい、加藤さんのところに行くんですよ、はい、でこれもすごい話で、あの加藤の乱ってあったじゃないですか、はい、であのなんか本人が腰砕けになって何もできなかった時に、はい、あの人は国会で欠席して、であの菅さんですよ、うん、で加藤さんと一緒にやるんだと、うん、これはもう乱をやるんだというふうに言って、うん、で実際欠席して、で加藤はやる気がないと言って宏池会辞めちゃうわけですよね、はい、やっぱね相当な喧嘩早い人だと思いますね、うん、そうですそうです、あの喧嘩早いし決断力の人だと思う、決断力ですし改革派、 おとなしく自民党の構造に収まる人じゃなかったと思います。いやその通りですね、何度も飛び出たりやってます、ね、喧嘩を打ったり、あの安倍民主党政権の最後の方も私は安倍さんと維新と組むとかね、そういうことも考えとられたと思いますね。あだからなんか自民党の本流みたいに思う人は間違ってます、ね、うん、間違ってますね、そんな簡単な人じゃなくて異端児じゃないかな、そう思いますね、うん、なんか多分私はだからこの菅あの内閣っていうのはこのすごいしたたかな内閣になってくるんじゃないのかなというふうに思って、うん、もしかしたら選挙もあるのかもしれないですね。そうですね。まああの頑張ってください。はい、頑張ります。ありがとうございます。そうですね。まあ年内ぐらいやるかもしれないですね。そうですね。私がまあこれはね、私のあくまで一方的な、まあこれまさに傍観者的なあの発言ですけど、私はねあるかなというふうに思ってるのは、あの麻生さんが総理大臣になった時に、あの時 48% だったんですよ支持率が、うん、で。リーマンショックがあるからっていう理由で確か菅さんが選挙を待った方がいいっていうふうに声をかけたはずなんですよ。でやらなくてどん詰まりになって最後負けちゃったわけですよね。と考えてみると、今今日の朝私見たら 74% って出てたんですよね支持率が、はい、これはねまあ素人ながら私だったらやるなというふうに思いましたね。まあ、あの菅さんは、ね、それはやる可能性も十分あると思ってますね、はい、ただあの菅さんはどういう政治家かというとね、はい、それは普通の総理なんです、ね、なるほど、うん、彼はね意外に要するにどう言ったらいいんかな、意外とそのさっきの話もそうですけど、うまいことやる人じゃないんですよ。なるほど。そのうまいことやる人だったら派閥でおとなしく、ね、まあそうですね、親分に気に入られて出世していくんですよ。でそんな派閥飛び出したりねそんなことはあのしないんですよ、リスクが大きすぎるから、はいはい、だからおそらくね菅総理はなんちゅうのかな、単なる総理大臣で終わりたくないというぐらいの野望があるんじゃないですかね。なるほど。あだから何を言いたいかというと、その彼が強調している仕事というのは、ね、はい、俺は菅内閣というのはこれをやりたいんだと、
見ろと、これをそれでまあそれなりに成果出してね、やるということもあり得る、まあ、まあ、彼がね、彼が全くその白地で言えば本当は、まあ、例えば来年ね、予算を作ってね、まあ、デジタル庁とかなんかいろんな、まあ、俺はこういう仕事をするんだと、予算まで作った通したと、野党からいろいろ言われたけど通したと、それで4月に解散やるぞと、これが本来彼は、まあ、これは分かんないです、私はドストエフスキーとかそういう文学者じゃないからそこまでこう深く分析できないけどそういう本来そういう人じゃないかと。でそこでまあ彼はね、皮肉なことで彼はね多分ものすごい派閥が嫌いなんですよ。ところが皮肉なことに総理になるためにはね、これは菅さんのものすごい人生の政治人生の皮肉だと思います。あれ多分ね、本来は幹事長を次やりたいと。でめちゃくちゃ派閥をね解体してね、まあ、それはどういう具体的に言えば人事派閥関係なしに人事をバンバンやるとかね、そういうこと、あるいはもう後任を決めるとか、ね、そういうことをやりたかったのが意外に総理になるためにはね派閥の力学も必要だと。だからそういう中でもちろん麻生さんなんかはさっき の反省で早くやれ早くやれと言われてるし、もう自民党 の若い回数の議員の人たちもこんな支持率上がってるのにね、今やるべきだっていう、そういう圧力ありますので、ね、だからそれはもちろん加味すると思いますけどね。そうですね、はい、まあ本当にもしかしたらあるかもしれない。そうですね、まあぜひ頑張って、はい、本当に今日も本当にありがとうございました。勉強になりました。ありがとうございます。どうも。